時、花貫渓谷駐車場に到着しました。ライトアップは先週終了していますが、紅葉はいつもより遅れているので、まだまだ見頃です。まずは、近くの滝へ行きます。乙女滝。カルー方向です。ぶどう滝。カルー方向です。メインの潮見滝吊り橋に向かいます。潮見滝吊り橋。まずは橋の下に向かいます。潮見滝です。カルー方向です。吊り橋を渡ります。吊り橋を渡ったところにハギマロがいます。引き返します。
の辺りが小滝沢キャンプ場です。カルー方向です。両ルー方向です。ここが紅葉並木の終点です。この奥には公衆トイレがあります。この後、花抜き駐車場まで戻りました。この動画が気に入っていただけたら、チャンネル登録、高評価をお願いします。